ねサイズ感を感じさせない加速をしていきますね。ブレーキも効きますね。こんにちは、株式会社カーコンセントコストの矢野浩二と申します。今日はポルシェカイエン GTS のご紹介をしていきたいと思います。はい、このカイエンの GTS ということなんですけれども、ポルシェはですね、ご存知のようにベースグレード S、GTS で911カラーでいうと GT3 とかですね、そういったこうスペシャリティなグレードがターボとかあるんですけれども、カイエンに関してはですね、ベースグレード S、あと GTS、あとターボというのはですね、ラインナップになっていると思うんですけれども、この GTS っていうのがですね、非常にこのバランスのいい、モデルではないかなというふうに個人的に思っておりまして、一つはですね、ポルシェのベースグレードに乗った時に結構なその重さがある車なんですけれども、そこをですね、圧倒的なパワーでこうポルシェらしい加速を体感できるかというと、一般的なですね SUV に比べると当然速いんですけど、やっぱりポルシェだったらもっと速くないとというですね、そういうニーズって割とあると思うんですね。でその GTS は並みのスポーツカーでは、まあ、太刀打ちできないほどのですね、パワフルな走りと、足回りで、かつその SUV としてのですね実用性を兼ね備えた、車ということで、あとはそのスタイリッシュさというところも含めてですね、非常に魅力のある一台というふうに思いますので、まあ、そのあたりの魅力に迫っていきたいというふうに思っております。はい、まずですね、外装の状態なんですけれども、もうこれも飛び石とかもですね、なくて非常に塗面も綺麗な状態を保っております。で横の方ですね見ていきますと、この黒のですねホイールが履かれているんですけれども、21インチのホイールが履かれています。赤のキャリパーがついている感じなんですけれども、タイヤのサイズはですね295/35/21ということで、かなり迫力あるタイヤのサイズということになりますね。で横の方見ていきたいと思うんですけれども、 GTS であるということをですね、まずパッと見て分かる部分というのは、一つはやはりホイールのチョイスというところが、まあ、大きいんじゃないかなというふうに思うのと、あとはですね、中に見えるこの専用の GTS のシートですね、これはすごくGTS のスペシャリティ感というのをこう出しているのかなというふうな感じがしますね。で後ろの方を見ていきたいと思うんですけれども、全然傷らしいものもなくて大変綺麗な状態ですね。で後ろはですねカイエン GTS ということで刻印がされているという感じになってまして、このデュアルのですね4本出しのマフラーっていうのも、このスポーティーさっていうのをですね、後からエンジンもかけて乗ってみたいと思うんですけれども、非常にその迫力のあるリアビューというのがあります。あとはですね、上にこうスポイラーがついてるんですけれども、これもベースのものにはないものであるかなというふうに思いますね。こういうところがパッと見た目で言うと大きく違うところになりますね。はい、助手席側の方ですね見ていきたいと思います。こちらもですね、もうほぼ何もマイナス点がない感じですよね。非常に綺麗な状態ですね。でリアがですね、3面のスモークガラスっていうのもフィルムが貼られているというような感じになっておりまして、ノーマルの良さを生かした形で、まあ、そのままでもすごくかっこいいという感じがしますね。ポルシェのその GTS、 カイエンの GTS っていうのはやっぱり選ぶ際にもですね、まあ、結構なそのこだわりを感じる部分ではありますよね。ターボでもなくベースグレードもなくっていうところでですね、 GTS 選ばれるっていうのはすごくスポーティーさとその実用性っていうののこう程よいバランスっていうんですかね、まあ、それを感じるようなグレードじゃないかなというふうに思いますね。はい、内装ですね見ていきたいと思います。内装がですね、特徴としてはこの黒にですね赤のステッチっていうのが各所にこうされていて、ダッシュボードの部分もですね全部黒に赤ということになってまして、こちらのですねシートも全て黒に赤っていうのが一つのこうデザインのモチーフっていう感じになってますね。乗り込んでみたいと思います。
やっぱねシートがですね普通のシートと違ってこうバケットになっててですね、あの SUV なんですけどすごくその GTS の、 そのスポーティーさっていうのを乗ってすぐにですねパッと乗ってる時に座面は若干高いところにあるような感じがするんですけど、なんかそのポルシェの911カルラに乗ってるようなですねそういう感じの感覚にとらわれますよね。すごくそのあたりのこう味付けというかいい感じですよね。私個人的にですねこのカイエンのこのモデルのですねあのすごくいいなと思ってるところっていうのはこのインパネ周りというかこのシフト周りのですねところがものすごくメカニカルでいいですね。このあたりもそうなんですけどボタンがですね、こう配置自体がですねすごいこう機械的な感じになってるんですけどこのデザイン性っていうのがなんかこう魅力的だなっていうふうに感じますよね。はい、後部座席の方ですね、乗っていきたいと思います。後ろはですねもう期待通りといいますか、まあ、十分な広さを保ってる感じになってますね。でここにもですね真ん中の方にもアームレストがですねこのようにあって後ろもですねきちんとシートヒーターもあのリアの方にもあるっていう感じなので4人乗ってる乗員の方がですね全員こう快適なあの室内空間っていうのをできるようになってますね。はい、トランクスペースですね見ていきたいと思います。まあ当然といっては何なんですけどこのパワートランクになっておりまして後ろもすごい広いですね。非常に広く使うことができています。はい、ちょっと走らせていきたいと思います。もう昨日からですねもう何回この道通るんだろうっていうぐらい通ってるんですけどもう車を変えるごとにですねいろんなその見え方が違ってくるんでもうすごく面白いなと思いますね。さっきはあのフェラーリのスパイダーで、ここを疾走して走ってたんですけどね、まあ、このせっかく GTS なんでですねちょっとここでスポーツモードに入れてみたいと思いますね。7速オートマっていう感じになってますね。2速おおおおいい感じですね。なんかねサイズ感を感じさせない加速をしていきますね。お、ブレーキも効きますね。サイズがちょっと大きいんでこういう小さいワインディングはね得意ではないかもしれないですけど、スポーツクロノもいいですね。やっぱりこれはですね、911カリラの GTS もそうなんですけどコーナリングでですねすごいこう吸い付くような感じになるんですよね。これだけ車高がある感じの車なんですけどこういうちょっとしたこのコーナーとかをですねこう抜ける時のこの膨らまないんですよね。ああ十分スポーティーですね。まあ、この GTS なんですけどねカイエンのなんかこう1台でこう一番贅沢なところで言うと大きなミニバンみたいな車とか極端に2シーターのオープンカーとかですね、そういうのがあるとあのすごく TPO に合わせていいなっていうところがあるんですけどこの SUV っていう形っていうのはあの全てにおいて、オールマイティという感じがすると思うんですよね。でこのポルシェというブランドイメージから言うともちろんそのスポーツカーのメーカーというイメージがありますし実際この GTS っていうのはその中でも特にそのスポーツ性能の高いモデルということになると思うんですけどそういったのをですね、1台にあらゆる
こう TPO に合わせたものをですね1台でこう賄えるっていうんですかね、そういったその魅力がこの GTS にはあるなというふうに思いますね。スポーツカーを持ってるという部分にもなりますし、 SUV でもあると。でかつその家族でファミリーカーとしてこれを乗るといった時にも、これはこれでその実用性において不満なしっていう感じのところがあると思うんですよね。まあ、そのバランスっていうのは非常にいいなっていう感じがしますね。で乗っててですね、アクセルを踏むとスポーツカーのそれの音と臨場感と実際のスピードっていうのが出てくると思うんですけど、普通にこうやってですねゆっくりと流してると静粛性の高いですね、ラグジュアリー的な要素っていうのもすごく高いのかなっていう感じがしますね。今そのノーマルモードっていうふうにこういうふうになってるんですけど、この辺りもですね、コンフォートとかスポート、スポーツとかですねいうモードが出てくるんですけれども、非常にそのまさにこの辺りも TPO に合わせてですね、選ぶことができるという感じで、まあ魅力的な車だなと思いますね。今ですねこのスポーツモードに今入れてみました。でマニュアルでですね、おおすげえ、おーマジっすか、すごいですねこれ、ターボみたい、別物ですね。あすげえ、伝わりましたかね今の、すごいねうわー、はいや、うわー、このクリッピングするんですよ、ババンババンっていう、すごいね、一瞬のうちに前に追いつきましたね。これですね、うちで、まあ、この前までもよく取り扱いしてたあのモデルの車っていうのが、このですねマニュアルの部分っていうのがこっち側でですね、この辺りでこうこっちにするとプラス、こっちでするとマイナスっていうですね、シフトになってたりとかしたんです。結構使いにくかったんですよね。その辺りがですね、このパドルシフトはこちらがマイナス、こちらがプラスという風になってますんで、まあ、極限のスポーツ走行をしていくときにはこちらの方が割とシフトミスなんかもなくていいかなっていう風な感じがしますね。はい、いかがだったでしょうか。このポルシェの カイエンの GTS なんですけれども、なんだかんだですね、多分 GTS のカイエンって初めて取り扱いをすると思うんですね。でこの車のやっぱり魅力っていうのはこの絶妙なバランス感だと思うんですよね。911彼らも GTS うち取り扱いがあったんですけれども、あれもですねターボだとちょっと行き過ぎみたいなところがあって、市街地だとか、まあ、その公道で乗っていくっていうのに際していくとですね、程よいそのバランス感っていうのが、まあ、何度もですね今日申し上げてるんですけれども、あるかなというふうに思います。あとはこのカイエンもですね、ベースグレードを含めて割とその街中でもよく見るようになってきたと思うんですけれども、まあ、その中でもですね、一つその他大勢と違うそのカイエンであるというところもですね、存在価値も含めて、オーナーになった喜びとか満足感っていうのがきっとあるんじゃないかなというふうに思います。このカイエン GTS はですね、去年かな一回なんかその買い取りとか下取りの話があって、まあ、その時はですね残念ながらご縁がなかったんですけれども、まあ、この度こういう販売をさせていただくというですね機会に恵まれましたので、ぜひですね、そういう車選びっていうのをお手伝いできればいいかなというふうに思っております。それでは皆様からのお問い合わせをお待ちしております。